こんにちは、栄太郎です。久しぶりにキャンプに来てました。今日は宮城県は栗原市にある花山青少年旅行村キャンプ場ですね。こちらにお邪魔してます。今受付が終わってこれからサイトの方に向かいます。こちらですね。あちら側がテントサイトがあるみたいなんで行ってみます。ちょっとこちら側の方が若干傾斜があって上なんですね。なんでいつも横にコットとか寝るときはするんですけども、今回は縦です。
日中は汗ばむくらいに暑かったのに、あっという間に気温は下がってきてますね。これから焚き火始めます。やっと着いた。あったか。ファイヤースターター久しぶりに使ったんですけど、つけるまではいいんですが、その後薪に火がつかないっていう風なのが2回今回ありましたね。下手になっちゃったな。
今日の夕飯は赤からのおでんです。寒くなってきたんでおでんが合いますよね。ほろよい白ぶどう、久しぶりのキャンプに乾杯。おいしい。おにぎり、今握ったやつです。いただきます。うまっ。中身はたらこ。最高。
本日のキャンプ飯第2弾、牛ホルモンスンドゥブです。いただきます。うまっ。さすがぷよのスンドゥブ。本日のデザートじゃん。たっぷりクリームと生プリン。いただきます。生クリームたっぷりです。濃厚。甘さもちょうどいいですね。生プリンって初めてだ。現在9時35分です。そろそろ眠ります。おやすみなさい。おはようございます。栄太郎です。現在朝の5時36分。外気温は 7.3 度で幕内は 8.4 度です。一桁になりましたね。シラフの中はポカポカでも空気はひんやりと冷たいです。ちょっと薪ストーブですね。このキラキラとしたのって分かりますかね。これが全部結露です。すごい。このポリコットンでもこのぐらい結露がしてるってことは、通常のポリエステルだったりするテントですとかなり結露はすごいんじゃないかなと思います。TP テントにはこういうのが役立つんですよね。自作ですけど。ああ、いい景色だ。
ずっとあちら側が湖ですね。なんでその指先のところあたりが私のテントのところなんですけども、ずっと来てここがハイステ場です。そしてその隣が炊事場、そしてあちら側に見えるのがトイレですね。ぐるっと回っていきます。トイレが見えてきました。男性用女性用と感じですね。ちなみに隣はテニスコートと。水洗です。燃えないゴミのゴミ捨て場はちゃんとあります。ガス管専用、瓶類、スチール缶、アルミ缶、そしてペットボトルと分別して捨てれます。燃えるゴミのゴミ捨て場はここにはないんですね。別なところ、管理棟の方ですね。管理棟の方に、100円の、ゴミ袋を買って、そして捨てれるということでした。今日は簡単にインスタントコーヒーです。今回の寝具関係、まずはコット。コットはワックのコットです。それにマット。マットはサーマレストの Z ライトソルですね。シュラフはナンガのオーロラライト 450DX。ピローはモザンビークのピローという感じです。最適温だいたい7、8度ぐらいでしたけども、オーロラライト 450DX だと結構汗ばむ感じですね。ほとんど薄着だったんですけども。朝ごはん、昨日作ったおにぎりと、あと家からきゅうりとみょうがの漬物を持ってきてました。あとはフカヒレスープ、元にお湯を入れただけですけどね。いただきます。具材はたらこです。相変わらずすごい撥水加工。撤収完了です。焚き火に薪ストーブ、
楽しいキャンプ過ごさせていただきました。